こんばんは、はるけです。今回はプレシーズンについて解説をしていきたいなと思います。リークによるとですね、本日から開始をされる、予定の、イベントと言っていいのかわからないですけど、そういうものに、なってます。で、こちらね、前作だったり前々作にもあった、ものになりますので、今作も来る可能性っていうのは十分あるかなと。いうふうに思います。今作から始めた方にとって少しでもね、参考になれば嬉しいなというふうに思います。で、プレシーズンが何なのかというふうなことになるんですけれども、こちら次回作と、少し関わりのある、イベントになっていてですね、来作の、EAFC24 ですね、の開幕を記念して開催をされる、イベントになっていて、これから紹介をするんですけど、目標ですね。このプレシーズン期間に、出される目標をクリアすることによって、来作の、序盤になんかちょっとパックがもらえたりとか、するということになります。なんでプレシーズンの期間の目標っていうのはちょっとこう来作ともつながってるよというふうな、ことですね。で、その目標と言っても、何なのかってところと、何がもらえるのかっていうような感じなんですけれども、一応そこまで大したものはもらえないです。うん。そうですね。前作とかだったら、なんかこう、ブンデスリーガ3名パックとか、なんかこう、レアゴールド、なんかちょろっとパックみたいな。で、あとはコインブーストとか。コインブーストは結構個人的にはでかいかなっていう風に思うんですけれども、それこそ、こっから本当に大当たりがめっちゃ出るみたいなパックっていうのは、そこまでもらえないってなことなんですけども、もらえないよりマシっていう風なことと、やっぱりね、前作なんですけど、最初のパックって、どんなパックであれ、結構でかいんですよね。なんで、基本的には、この目標をクリアしてっていう風なことで言うと、やっとくべきかなっていう風には思います。また、今作はですね、今作の目標クリアで来作何がもらえるかっていうのはまだ分かってはいないんですけれども、ちょっとね、激アツなパックとかも、もらえるとみんなやるんじゃないかなっていう風に思いますね。一応前作だったり前々作とかは、なんかこう、なんかリーグ限定の3名パックだったりとか、なんかこうそこまで、期待値はちょっと薄いけどもらえないよりマシだよねみたいなパック、だったんで、ちょっとこう今作の何がもらえるかっていう風な、ところはちょっと期待をしたいなという風に思いますね。でもこういう感じで目標をクリアすることで、一応来作の序盤に、いろんなパックだったりとか、そういうコインブーストとかいろんなアイテムがもらえるよという風なのがプレイシーズンになってます。で、排出の選手も見ていきたいなと思うんですけれども、一応前作はですね、シェイプシフターズ、だったりとか、TOTS だったりとか、前回というか先ほどのフッティーズのベストオブバッジみたいなのがあったと思うんですけど、そのような感じです。なんで、そこに含まれていない、おそらく今作のプレシーズン期間は、シェイプシフターズだったりとか、TOTS だったりとか、になるんじゃないかなっていう風には思ってますね。前作とかと同じような感じかな。強い選手たちがまたこう再配出をされるという、ことに、なります。なんで新しい選手っていうのは出てこない。ので、ここはちょっと一つ注意かなというふうに思います。で、SBC ですね。SBC 選手、誰が来ていたのかというふうなことを最後に、紹介をしたいなというふうに思います。このプレシーズン期間の SBC っていうのは、基本的にはトランスファー SBC。移籍を反映した SBC っていうのが非常に、多かったですね。なんで今年もそうなるんじゃないかなというふうに思ってるんですけれども、一応まずはですね、前作、プレイヤーモメント、ルカクですね、ルカク。ルカクはですね、インテルに、移籍を、したので、みんなもちろん作ってましたけれども、そんなにめちゃくちゃメタみたいな感じでは、個人的にはなかったかなというふうに思いますね。もちろんフッティの選手とかもね、いたし、強かったんで、ちょっとそこまでやったかなという風な、印象はあります。で、そして、続いてはディバラですね、ディバラ。こちらもですね、ローマに、移籍を反映をした、ディバラになっているんですけれども、能力もね、結構高いし、ロマン的なね、部分がディバラはあったので、みんな作っていた、印象がありますね。個人的にもかなりこう、使いやすい選手にはなっていたので、
好きな、選手でしたね。で、そして、続いてはプレイヤーメイト、レナト・サンチェスですね。レナト・サンチェス。レナトもですね、一応パリ・サンジェルマン、PSG に移籍をした、っていう風なことで、来ました。範囲をさせてきました。かなり強かった。最後までレナトを使っていた方もおられましたし、フッティーズとかが来ていた中で言っても、トップクラスの、強さっていうのは、この、プレイヤーモメント発揮していたかなというふうに思いますね。もちろん最後というふうなことにもなりますし、能力に関してはね、めっちゃえぐいですよね。めちゃくちゃ強く、なってましたね。で、そして、続いてはプレイヤーモメント、スターリングですね、スターリング。スターリングもですね、チェルシーに移籍をした、年で、このプレイヤーモメントの選手として、来ましたね。一応RW なのか、LW なのかっていうところを予想されていた中で、一応 CF で、来ました。ね。それでも非常に中央に置けるっていう風なことはでかかった。ですし、こういう人も確かスキル5とかになってたんかな。ってな感じで、結構ね、使いやすい選手、めちゃくちゃ軽いけど、スキルも使えるっていうところで、自分的には結構良かったかな。スターリングも、普通に強かったかなというふうに思いますね。能力もね、97なんですごい高いですよね。で、そして、続いては、リュディガーですね。リュディガー。リュディガーもレアルに移籍をした年でですね、このプレイモメントの選手として、来ました。このプレシーズンの期間に来ましたね。基本的にはね、やっぱり強い。この人も一番最後まで使っていた人はいました。し、やっぱりリュディガーってもともと、今作あんまり特殊来てないんですけど、やっぱね、素の能力とか、素のリュディガー自体の強さっていうのがあるんで、それは能力が上がったら強いわっていう風なことで、前作もですね、非常に強い、センターバックとして最後、来ました。で、そして、続いてはですね、クリバリですね、クリバリ。クリバリもですね、チェルシーに移籍をした、っていうなことで、チェルシー版のクリバリっていうのが、来ました。ね。クリバリも強かった。だから最後の最後でセンターバックが、二人とも入れ替わるっていうことがありました。リュディガーとクリバリみたいなね。この最後の最後で、ちょっとこの2選手に取って代わられるみたいな、こともありました。やっぱクリバリも、今作ね、フッティーズ来てましたけど、あれでもめっちゃ強いから、やっぱクリバリ自体も能力上がると、そら強いわなと。いう風なことで、能力も98なんで、えぐいぞという風な、ことで、このチェルシー版のクリバリが来ていたという風なことですね。で、そして、続いてはマネですね、マネ。マネもですね、バイエルンに移籍をして、バイエルン版のマネっていうのが、来ました。ね。なんで基本的にはやっぱりケミ自体はちょっと組みづらくなったかなと思いましたね。リバプールからちょっとね、ブンデスの方に行くっていう風なことだったんで、ちょっと組みづらくなったんですけど、やっぱマネって強かったり、しますし、あとは前作で行くとまだロマン的なね、部分があった選手なので、今作もあるんかなわかんないですけど、結構マネ自体はね、好きな方が多かったので、作っていた方は、非常にたくさんいたかなというふうに思いますね。でそして、続いては、ハーランドですね、ハーランド。こちらがですね、おそらく目玉になっていたんじゃないかなというふうに、思います。マンチェスターシティに移籍をして、ですね、そのシティ版のハーランドが来たというふうなことですね。前作、はですね、一応ハーランドそこまでめっちゃ強かったっていう風なことでは、なかったんですけれども、こちら多分4-4とかになって非常に使われた、選手になりますね。なんで、ほんとでかくて速いっていうようなところも、前作の、最後ら辺に、体現をしてくれていた選手に、なるので、かつ決定力もね、めちゃ高かった選手になるんで、あとはやっぱり、シティファンの方やっぱ作ってましたね。シティにハーランドが来るっていう、希望と、あとはやっぱりマンチェスターシティっていう風な、ケミもね、こっちは逆にまた組みやすくなったと思うんで、ドルトムントから移籍してきたんで。なので、その中で、シティファンの方だったりとか、ちょっとハーランド好きな方だったりとかは、作っていたり、しましたね。なんで、一応今作で言うと、やっぱりベリンガム、だったりとか、ハリー・ケインだったりとか、マウントだったり、ディアビ、ライスあたりが、やっぱり基本的にはちょっとこのモーメントカードとして、来るんじゃないかなと
いうふうに思いますね。まあ、あとはやっぱりアルアハリだったりとか、そのサウジに移籍をした組ですよね。そういうような選手たちが一応プレイヤーモメントとして、まあ、個人的には来てほしいなっていうふうには思いますね。一応まあ移籍を反映させた、バージョンのカードっていうのが、プレシーズンのこの期間では多く、来ていたというふうなことになるので、もうここの SBC 選手にもかなり期待を持ちたいなというふうに思います。まあっていう感じで、これがプレシーズンに関する、まあ解説になります。まあもちろんね、最後という風な、まあ、イベント、まあ、新しい方が出てこないんで、イベントと言っていいのかわからないんですけれども、もちろん SBC の選手も大事。ですけど、来作を見据えるとですね、やっぱりこう、目標っていうのも、まあ、やっていかないといけない。そういう風な、まあ、最後の期間に、なりますので、まあ、SBC の選手にとらわれるかもしれないんですけど、まあ、めっちゃワクワクする選手多いと思うんでね。ですけど、目標も、忘れずにやっていけたら、またこうちょっと来作最初序盤楽になるんじゃないかなというふうに、思います。それでは今回これで終わります。いいねとったらチャンネル登録高評価お願いします。それではバイバイ。